情報防災訓練を開会いたします。10月6日午前7時〇〇分、茨城県南部を震源とする直下型地震が発生。地震の規模はマグニチュード7程度、取手市の震度は6強であり、市内に家屋の倒壊や火災、道路の損壊などのほか、電気、ガス、水道、電話などの生活関連施設にも大きな被害が発生しました。また大型台風が関東地方を通過し、これに伴い利根川、小貝川の水位が氾濫注意水位を超えており、災害の発生する恐れがあります。以上の状況から、各関係機関及び地域住民の方は速やかに対応してください。以上。本部長指令第1号、被害状況収集班は市内全域の調査を開始し、調査終了後は収集した被害状況を本部班まで報告せよ。発表のように災害が発生いたしました。早速、災害情報収集伝達報告訓練を開始いたします。災害被害調査訓練が始まりましたね。はい、災害の初期段階では市内で起こっている災害の状況をいち早く正確に把握することがとても大切になってきます。市では市民の皆様から寄せられた情報のほか、各部ごとに情報収集班が災害現地に向かい、家屋や道路、学校など公共施設の被害状況を調査することになっています。郵便局の社員の皆さんの姿も見受けられますね。はい、取手郵便局は平成9年12月1日取手市と防災協定を結び、災害時における被災状況、避難場所や物資集積所として会社用地や施設の提供を行うこととしています。東日本大震災直後は地域の方々の自宅の建物が崩壊、流出したりして避難されていたりする方も多かったため、財政部調査班中村有志ほか2名、ただいまから家屋被害調査に出発します。了解。建設部調査班了解。了解。教育委員会調査班野口徹ほか2名、ただいまから学校施設および公民館被害調査に出発します。了解。先輩
了解。ただいま被害状況収集班から情報が入り、本部長が住民の避難勧告を決定いたしました。これより発表いたします。皆さん、市長の藤井です。これから本部長指令第2号を発表いたします。降り続いている大雨により利根川が増水し、東須崎の堤防で水が溢れる危険があります。また地震により小規模な火災が随所で見られ、延焼の危険があります。付近住民の方々は直ちに取手緑地運動公園まで避難するよう勧告します。なお、避難する際には単独行動を避け、町内会や自主防災会と行動を共にして、警察、消防、市職員の指示に従い迅速に避難してください。以上です。